電気うなぎの電圧は約800ボルト以上。フクロウは顔全体で音を集めている。カレイは成長とともに片目が移動する。うなぎはエラ呼吸だけでなく皮膚呼吸と腸呼吸ができる。マイマイカブリはお尻から毒ガスを噴射する。